社員兼ちくわくんの一日に密着。11時公式サイトのチェックをします。12時ママのランチタイムにお付き合い。15時ドッグランのおもちゃをチェック。16時社長とおもちゃ遊び。18時オフィス警備して本日の業務終了。ちくわくん、一日お疲れ様でした。